続いて、この、アメフトボールを使ったキャッチボールを行います。こちらも、アメフトボール、プロネーションがないと良い回転ができません。ボールがぶれて、飛距離が伸びません。この飛距離を伸ばすためには小指から親指、プロの野球選手の、ピッチャーの投げるシーン、見てもらえれば必ず小指から来ます。例えばバレーボールのスパイクを打つシーン、こちらも手のひらから来ません。手の指から来て親指に抜きます。こういった動作を身につけるように、また同じくアメフトでキャッチボールをします。でお願いします。はい、小指から、今のように小指からしっかりボールが投げられると良い回転がかかって遠くに飛びます。先ほどもお伝えしましたが、この動作は意識してやるものではありません。あくまでも下半身主導、下半身から来たボール、下半身から来たパワーが、腕の先端に伝わる。腕は振るものではなく自然に振られるものです。はい、小指からいきましょう。はい、OK。小指からちょっとブレてるよ。はい、OK。はい、ラストいきましょう。はい、正確に相手の胸。はい、OK。相手の胸。キャッチボールを行う際に注意してほしいのは、正確性です。投げ方も大切ですが、相手の胸にきっちりコントロールができる、自分が思い描いたところにコントロールするっていう力も大切です。はい、 OK。 相手の胸いきましょう。はい、回転チェックしてください。はい、ラスト。はい、OK。